きなり結構ディープな質問させてもらっていいですか。あのビルドアップの時に黒田さんからこういうことを意識してやってほしいって言われてると思うんですけど、はい、その点をちょっと教えてもらっていいですか。まあ、あのビルドアップってもちろん前進するためにあると思うんですけど、はい、まあ、あの黒田監督そんなリスキーな、ね、パスは例えばセンターバックからボランチにつけてそこを取られたらもう失点があるじゃないですか、はいはい、そういうリスクはできるだけ避けてほしいっていうのと、うん、ここっていうよりかはそういう注意点をパッて言われたって感じですね。そうなんですね、はい、じゃあ逆にディフェンスの時に、はい、こう翔士選手の場合はディフェンスリーダー的な立場で、まあ、ラインを下げる上げる の、はい、あの基準を持ってると思うんですけど、ボールが出てきそうな時には下げる、ボールが出てこない時は上げる以外で、はい、細かくこう選手の上げ下げを意識するポイントとかってどういうところもですか。もちろんあのキッカー見てこう蹴れるか蹴れないかっていう判断が一番大事になると思いますけど、はい、あえてこう上げてなんかフォワードが自分今オフサイドポジションにいるなって思わせるっていうのも一つ大事なことだと思いますし、それって案外僕だけの駆け引きで、ディフェンスラインは実は後ろなんですけど、はい、僕だけ一回上げてみて、でこの選手があれ俺オフサイドかなってなった時点でこの選手は多分ボールよりこっちを気になってるんでとかいう駆け引きはします。あ、そこでなんかこうちょっと騙すというか、そうですそうです、はい、そういうのはよくやります。結構リスクある状況で裏蹴られるときにここは絶対下げた方がいいみたいな時に、ちょっと選手同士の感覚でここ下げる必要なかったでしょうとかあるじゃないですか、やっぱ4バック5バックでも、はいはい、その時の選手同士のこの目線揃える上でのコミュニケーション法みたいなのが翔士選手らにあったら教えてほしいな。もちろんあの断るごとには話はするんですけど、はい、やっぱりスピーディーな展開の中でその会話って随時できないので、はい、やっぱり相手がキックモーションを取れる体勢であれば、はい、やっぱり下げようとか、はい、まあ、どのチームそうだと思いますけど、はい、まあ、当たり前のことはまずして、はい、でも今のってこうだよねっていう、こう事後報告的な感じではありますけど、はい、その時って監督にどのぐらいこう介入というかこう約束事としてこれでやるよっていうので持ってきてほしいのか、はい、結構そこはもう選手間でやっちゃうものなのかってどっちが多いですか。チームによるとは思うんですけど、はい、町田は結構相手のモーションがあれば何メートル下げようとかいうのはある中で、はい、もちろんそれはキックの、ね、キッカーの質っていうか、その、はい、ルックアップしてるのかとかにもよりますし、やっぱ元のディテールあった中で、はい、そうですそうです、はい、しっかりやっぱ大枠は作ってもらって、その中で僕たちがやっぱこう試合の中で監督がからの回答を待ってる時間もないので、はい、やっぱ僕らで決めるときありますけど、まず大枠の中で必ずやってみるっていうのは大事かなと。いや、ありがとうございます、はい、すごいいいこと聞けたんで、翔士選手ちょっといきなりディープな質問すいませんでした。全然全然大丈夫です。また今後もあの応援してますね、はい、頑張ってください。ありがとうございます、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。こんにちは、よろしくお願いします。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 バイロンです。お願いします。よろしくお願いします。では、バスケスバイロン選手来ていただきました。今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんかあの、出会ってすぐでもう結構深いこと聞いてしまうんですけど、はい、攻撃面の、はい、クオリティの高さもそうですし、なんかプレーに厚さも感じますし、すごい選手だなって本当に思ってたんですね。はい、ありがとうございます。で、逆に、バイロン選手が今自分自身がここ足りないなとか、ここ向き合わなきゃいけないなと思って、あの、頑張ってるポイントみたいな、そこを聞きたいなと思ったんですか。まあ、特にやっぱこう体作りってところで、はい、基準を何でしょうね、世界のトップとかに比べると、まあ、スピードもまだ足りないですし、うん、あとはフィジカルももっともっとこうやっぱ日本でこうトップレベルになっていかないと、まあ、J1 でもこれから戦うので、あのその上位に食い込むってところもそうですし、チームとして、まあ、個人的にもこうヨーロッパ行きたいってなった時に、まあ、そこがまだ足りないと思うので、まあ、そこをあの徹底的に今年はやってます。まあ、去年から。現在はあれですか、黒田監督にあの指摘されるポイントとかってどういったポイント。そうですね、やっぱ最後のやっぱこう、まあ、守備も別に問題なくて、まあ、攻撃もいいとこまで行くんですけど、やっぱ最後の質なんですかね、はいはい、やっぱゴール前の最後のフィニッシュであったり、パス、はい、やっぱそこをね1センチ10センチもずれるだけで全く変わるので結果が、うん、まあ、黒田監督も言いますけど、やっぱ一本中の一本、まあ、シュートもそうですしパスも、はい、そこをもうこだわっていかないと、あの勝ち点をいっぱい取りこぼすことになるので、はい、そこに限りますね今は。ご自身の役割の話なんですけど、5バックでウィングバックやるときと、はい、4バックでサイドハーフやるときあるじゃないですか、はい、そこって結構違うのか、もう同じような感覚でやってるのか。いや、一応あの守備の時もやっぱりこう、はい、持たれたら逆サイドにあるときは必ずもう絞りますね、はい、5バックまで絞らないといけないし、はい、中にボール入れた時のカバーもそうですし、はい、やっぱこうやることが多くなりますので、攻撃になった時も広がって逆サイドも入らないといけないですし、あの攻撃で優位に立てるかだと思うんですよね先に、うん、やっぱ引いてしまうと相手もあこいつは引くんだってなるんですけど、そこをちょっと無理やりでも前取ることで相手もこいつ気になるなって。サイドハーフは、まあ、サイドバックセンターバック中盤、まあ、3つ3、4つぐらい、はい、まあ、背中で切るのと前で2つで見るの、うん、
あ、じゃあ前意識した守備と絞ってディフェンスライン助けるみたいな違いなんですね。そうですね。ありがとうございます。今後もちょっと応援してますんで。頑張ります。はい、頑張ってください。よろしくお願いします。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。藤原選手に来ていただきました。今日よろしくお願いします。お願いします。練習後疲れてると本当ありがとうございます。いえ、ありがとうございます。あの藤原選手、あの黒田監督と出会う前と出会った後で、はい、あの変わったポイントとか自身が成長したと思うポイントあれば教えていただきたいんです。はい、まあ、出会ってからはやっぱりフィジカル中心の、はい、まあ、前もそうだったんですけど、まあ、プレーが増えたというか、うん、まあゴール前でためを作れるであったりとかっていうプレーの幅は広がったと思います。はい、あの僕事前にプレー見させていただいてたんですけど、はい、あのため作るプレーっていうのはより一層意識しだしてっていう感じなんですか？そうですね、より一層意識しだしてです。なんかあの僕見てて自分でも点取るし、圧迫された状況の中で周り使うのが、はい、あのすごい冷静な選手だなと思ってて、はい、なんかボールを受ける前から意識してるポイントとか、ただボール持った時のインスピレーション以外で意識してるポイントってどのぐらいありますか？まあ、やっぱりボール受ける前に周りの状況を把握して、はい、で無駄に下げないというかバックパスをしないという、まず前向いて、で僕が運べたら運ぶし、味方がよりいいポジションを取ったらもう使って僕がゴール前に運ぶ、僕が行くっていうのは意識してやってます。守備の点ではどういったところを意識してますか？まあ、一人で行くんじゃなくて、うん、まあ、味方のフォワード、ボランチ、まあ、ウィングを使いながら、まあ、全員で守備を行くっていうのは意識してます。それってあの後ろからの声かけを待つんですか、それとも自分が後ろを確認していくんですか？両方です。あ、両方タイミングでですけど、僕発信でフォワードがいったらボランチがもついてきてくれるようにはなってるので、はい、僕発信とあとボランチから声かけでいってます。はいはい、チームの約束事があった上で、はい、そういう風に連動があるっていう形ですかね。はいはい、あと最後にやっぱライバルがめちゃくちゃ強いと思うんですよ、このチームって。はい、今あの負傷されてますけど、エリキ選手がいたりとか、はい、デューク選手がいたりと か、 だかそういうフィジカル的に強い選手とか、そういう強いライバルの中でスタメンを勝ち取ろうとする上で、あの大事にしているメンタルとか心がけみたいな教えていただけますか？やっぱり他 の、 そのフォワードにはできないプレーを心がけるというか、まあ、気を使ったプレーをするのもそうですし、あと、まあ、試合を決定づけるゴールであったりとかっていうのは意識しています。ありがとうございます。今日すごい勉強になりました。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。よろしくお願いします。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 平川選手に来ていただきました。今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。すいません、練習後の疲れてる時にお話聞いていただいて、はい、ありがとうございます。あの黒田さんと出会う前と出会った後でご自身の中でここが自分変わったなって思ったポイントとかあれば教えていただきたいなと思いました。練習から1ミリもやっぱ抜きませんし、うん、みんなのイメージ通りか分かんないですけど、本当はっきりしてるなっていう監督でした。熱持って指導して、そうですね、はい、細かいところこだわるっていうイメージなんですけど、はい、そうですかね。そうですね、本当情熱持って選手との関わりも本当にしてくれました。平川選手自身がこう言われることってよくこの点を指導されるなってポイントあります？いや、結構サイドハーフともタスク結構多いんで、はい、まあ、言われるところとしては特にまあクロスの部分で、まあ、うち強いフォワードいるんでそこに合わせることだったり、まあ、ランニングする、ポジショニングのところだったりは結構言われてます。ああ、クロスのところでやっぱり人ってところなんですか、それともこの所定のスペースみたいなのがあってそこを狙うように？いや、人っすね。結構あ人なんですか？はい、まあ、フォワードとの関わりがあるんで結構、うん、まあ、でかい選手の頭に合わせたら、まあ、止めれないんじゃないかっていう理論じゃないですけど、そこは合わせてやってます、はい、あと今日見てて最後にあの守備のところですごいなんか強度高く、はいはい、まあ、プレスバックもそうですし、はいはい、いい意味で中盤っぽくないっていうか、はいはい、最終ライン任されてるみたいな魂感じたんですけど、やっぱ意識してます？そうですね、まあ、強度っていうのはまあ個人としても結構、求めてるところなんで、まあ、自分のところでボール取れたらやっぱ攻撃のチャンスにもなるし、まあ、そこは去年も意識してやってるところです。やっぱそうなんですね。やっぱそこがすごくなんかこう、はい、僕みたいな監督目線でもやっぱこういう選手は本当に信頼したいなと思うようなプレー練習からやってたんで、ありがとうございます。なんかそれがやっぱりこういったキャリアを積むことになってるんだなと思って、はい、素晴らしいと思いました。ありがとうございます。今後応援してます。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。